韓国で流行中の観光猫チャレンジ、日本人は誰がしたのでしょうか。1番、視聴回数120万、アイサの観光猫チャレンジ。2番、視聴回数140万、平島の観光猫チャレンジ。3番、視聴回数230万、桜の観光猫チャレンジ。4番、視聴回数110万、アミカの観光猫チャレンジ。5番、視聴回数68万、あやかの観光猫チャレンジ。